水道橋、水道橋から神田川を見る水道橋は、東京都千代田区と文京区の間を流れる神田川に、かかる橋である。右岸が、千代田区神田三崎町1.2丁目、左岸は、上流側が、文京区高楽1丁目、下流側が、道本郷1丁目となる。文京区には、水道という町名があるが、元橋より神田川沿いに2キロメートルほど上流に、離れている。 また、神田川を挟んで、文京区水道の対岸には、新宿区水道町という町名があり、これらの地名はいずれも神田上水に由来する。江戸図屏風に描かれた江戸時代初期の水道橋。橋の下側に描かれているのが、掛けど水道橋駅付近にある、神田上水掛けど跡の石碑江戸時代初期に、神田川の改作に合わせてかけられたのが始まりで、当初は現在より、 やや下流に位置していた。付近にあった吉祥寺から吉祥寺橋とも呼ばれた時期もあるが、この寺院は1657年の明暦の大火で消失し、本駒込に移転している。1670年の地図では水道橋と表記されており、この共名は元橋の下流に神田城水掛け土井があったことに由来する。1928年6月30日に、 長さ17.8メートル、幅30.7メートルの公共が架けられた。現在の橋は1988年3月に架け替えられたものであり、仙台よりやや大ぶりの橋である。上下各4車線の白山通りを渡し、地下には都営地下鉄三田線が通る。白山通りは元橋佐賀川の水道橋交差点で外堀通りと交差する。 右岸側には JR 中央線が通り、水道橋駅東口が、至近にある。三田線の水道橋駅は、水道橋交差点の北側にあり、元橋を渡っての乗り換えとなる。高楽橋水道橋お茶の水橋から、ありがとうございます。